皆さんこんにちは、ババラーの館へようこそ。みんです。猫ツアーが始まりました。うるさかったかな。ちょっとかわいすぎじゃない。今回は猫ピーチ、猫クラシカル、肉球バルーンがピックアップで新登場。まずは見ていきましょう。あ、なんかスフィンクスみたいだな。今回のスペシャルスキルはスーパーベル、新しいスキルですね。ベルの音波で周りを攻撃、鳴ってる間はガードもできるということで、クラクションみたいな感じのスキルなのかなと思うんですけれども、まあね、ゲットして使ってみたいね。ゲットできるかな。続いて猫クラシカル、スペシャルスキルがミニターボプラス。ミニターボのダッシュ時間とポイントをもっともっとプラス。そして肉球バルーン、スペシャルスキルは巨大キノコプラス。巨大キノコの確率とポイントをもっともっとプラス。かわいいね。今回の猫ツアーは2月12日にスーパーマリオ 3D ワールドプラスフューリーワールドというのがね、発売されるんですけれども、それに合わせてなのかな。まあね、もちろんこれは予約しました。では早速引いていきましょう。今回は、30連引けるのかな。30連引けるので、まあ、3回リセットしておこうかなと思います。はい、3回ね、リセットが終わりました。ではまず10連目引いていきましょう。うわ、緑だ。まさかの緑だった。ゴールド来ると思ったのに。ほい、引いていきましょう。めちゃめちゃ楽しみ。このね、スーパーマリオ 3D ワールドとかね、弾丸ダック、コインありがとうございます。フューリーワールド、これをねやってみたい。早くルイージ、ベビーピーチ、ピストンカイト、キャラ折り紙飛行機、イギー、ヘイホー。やばいぞ、本当に緑ドカンでウルトラレアがないかもしれない。紙飛行機、パックンパラホイル。お、すごい、コインばっかり。コインがめっちゃ集まる。あと20連しかないのよ、ベビールイージー。終わった。早速10連目終わりました。よし、20連目行きましょう。はい。いや、30連の間に出てきてくれるかな。やったー！ゴールド！これはちょっと猫ピーチに期待をしたい。はい、欲出していく。お、キノピコー！クッパクラウン。おっと？レアレア。あ、びっくりした！びっくりした！おっしゃったよ。肉球バルーン。やった。本当はキャラが欲しかったんですけど、ノコノコ。まあ、ウルトラレア、新しいのゲットできたからいっか。10ゲーム。お、レベル6になりました。レミー、ベビーマリオ、ノコノコダッシュ。やべ、かぶりがすごい。うわ、スケルバギー、バナナパラフォイル。20連目は、まあ、新しく出た肉球バルーンということですね。これ、今ちょっと育てちゃいましょうかね。はい、ロックがかかりました。ということで、もしかしたらね、今週か来週の適正に入ってくれるかな。入ってくれるといいんだけど。よし、では30連目引いていきます。はい、うわ、運命の30連目。ゴールド来い。来た、やった。これがね、猫ピーチかは分かんないけれども、お願いします。お、待って、スター降ってきた。嘘じゃん、ずっと黙ってたよ。やったー、猫ピーチー。ちょっとこの子早く育てたいな。育てるチケットがない。悪い意地回答。やった、ピックアップが2つ。30連中2つか。結構引けたのかな。嬉しいかも。紙飛行機、赤ヨッシー、レベル4、ありがとうございます。ベビーピーチ、ウェンディ、マグナムカート、パタパタウィング、ベビーデイジー。ということで、無事に猫ピーチをゲットすることができました。ということで、ドーナツヘイヤーに走っていきましょう。このベビーピーチ、過去エンジェルちゃんがレベル3になってるので、スコア上げはエンジェルちゃんで走っていくと思うんですけれども、今回はこの猫ピーチで走っていきましょう。うわ、乗り物の適性がないけれども、まあまあまあ、他のやつでいきましょう。とりあえず適性2つゲットできたってことで、ちょっと安心なのかな。育てるチケットがないのが痛いね。かっこいい。黒の戦車みたいなのに乗ってるの、かっこいい。いきます。ここでね、フィーバー出てきてくれれば。かわいい、片手あげるんだね。皆さん、猫派犬派どちらでしょうか。このフィーバーが欲しいわけじゃないのよね。どちら派でしょうか。私は動物が苦手だから何とも言えないな。まあ好きなんですけどね、見てる分には好き。やめて、後ろから赤コーラが来てる。
今のやつね、ゴールドゲットした方がメダルか、ん？メダルじゃないか、なんだっけ、これコインゲットした方が良かったかもしれない。ここで一回バウンドしとこうか。おいべい。で、やめて。おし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 。あぶねえ。1位で通過することできたかな？からのここからですよ。やめて。ここで投げる。あ、後ろじゃなくて前に投げたかったの。あ、やった。誰かに当たった。ねえ、ナイスすぎ。痛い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 。サンダーは痛いのよ。やべ、後ろから来たらちょっと困るな。よし、ここでフィーバー来ないかな。来ない。ベルを使ってみたかったけども。ナイスすぎでしょ。もうちょっとコイン配っちゃって。あ、待って、怖い、巻き込まれないよね。よしよしよし。で、ここで投げてスピードアップからの、ここでベル来い。ベルベルが来ない。バナナしか来ない。あ、待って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 、ちょっと待って、勘弁勘弁勘弁。このまま1位でゴール。さっき走った時にベルが出てこなかったので、どうせならね、ベルを見てみたいなと、ベルが出てくるまでちょっと走ろうかなと思います。もう早速バナナだよ。さっきもバナナだったからな。うん、ナイスすぎる。みんなちょっとコインを配ってくれ。やめて、バウンドしたかった。投げちゃった。やばいぞ、今日は指が不安定。バウンドしたい。うん、いいよ。でもベルが来ない。ベルが来るまで走るって言ったから頑張んないと。あ、待って、あの人に当たらないかな。当たらないな。あ、やだ。ちょっと待って、もういい、何位でもいいからベルを出してくれ。ベルを頼んだぞ。来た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 。ってことでこの人たちの周りで一回使ってみようかなと。あ、使えない？あ、使えた！チロリロリンって感じ。あ、めちゃめちゃ。あ、3回くらいやるんだ。で、範囲は結構近づいてないとダメっぽい。新しいスキル面白いね。新スキルってことは結構強いのかなって思ったんだけど、意外と強そう。3回に分けてベルを鳴らしてたね。これがもし、この猫ピーチが成長すればするほど、このね、範囲とか、ビリビリビリってなる回数も変わってくるのかな。とりあえずクラクションは今のやつ1回のみですね。ということで、無事に猫ピーチが引けて、ドーナツヘイヤー2で新しいスキルベルをね、使ってみたんですけれども、結構範囲広そうっちゃ広そうだし、3回に分けてね、なるので、密集してるところで使ったらめちゃめちゃ強そうだなと思いました。ちょっと最近忙しいっちゃ忙しくて、このね、スコア上げとかも先週結構サボっちゃったんですけれども、まあ、今週来週くらいはちょっと頑張りたいかなと思います。ということで、最後までご視聴ありがとうございました。チャンネル登録と高評価よろしくお願いいたします。ではまた次回お会いいたしましょう。バイバイ。